5分。ちょっと落ちてるね。で、向こう側。向こう側どっから来る？タコか。この中はないんだよね。ちょっと待ってな。あ、出んな、やっぱ。いや、嫌なとこじゃない。こっちとこっち。あ、早いね。こっちだね。あ、早い。ここだ。ここの辺あんじゃない？あそこに1本あんのか。この系統だね。ここだね。ここでめっちゃ出るもん。ここすごい。ここ。こっち行くと下がる。こっち行くと下がるから、ほら。ここの。ここだよ。ここ、ほら。あ、早いべ。こっちではないね。マスのそばじゃない。下がるもん。あ、こっちの方がすごいかな。この平板の人じゃない？平板の人か。あ、ここだね。ここ。
そらあそこで開けといて。カメラ用意した？してる。見ててくださいね。今水出るから見て。うん。随分なんか複雑になってる。そうですね。ですよ。来た水が来た。来た？うん、今張られてきてるからまだエアだね。あ、VG でしょ？ VG、あ、エルボか？エルボっぽくね、立つ。あ、エルボだ。あ、エルボに当たって跳ねてんのかな。あ、エルボだ。エルボか。エルボはあれだ。あー、残念。あそこの下ですね。向こうからはヒデの電気についてる。俺とか取れてるよ。ああ、じゃあ防水照明じゃないでしょ、だって。大丈夫です。はい、300トン出てないでしょ。オッケーね。
あとはもう